秋田ビジョンレクス。旬の岩牡蠣美味しい。今日はこうして私たちが美味しい魚介類を食べられるように日々研究に取り組んでいる県水産振興センターを紹介します。秋田県水産振興センターは秋田の海や川などで獲れる魚や海藻などを将来にわたって安定的に食卓に届けられるように秋田の水産業の振興と貴重な水産資源を守るための取り組みを行っています。素敵なバンダナですね。ありがとうございますそしてここは新しい施設ですね。そうですね、今年の春出来上がったばかり。ここで魚を飼育しているんですね。そうです。これまでのは水を毎日何回も何回も取り替えてましたけれども、はい、計算式循環式という方式を取り入れまして、はい、きれいな水を繰り返し、長期間使えるというシステムになっています。大きいヒラメですね。そうですね、これはあの作り育てる漁業の親のヒラメです、はい、これから卵を取りまして、はい、人間の手である程度の大きさまで育てます、はい、それから天然の海に放流してさらに大きくなったところを漁師さんが取ると、はい、そういうあの作り育てる部分をしています。養殖とは違うんですか？そうですね、養殖の場合は卵から稚魚を育てて、うん、さらにあの食卓に上る大きさまで人間の手で最後まで育てるのが養殖と言われております、はい。他にはどんな魚がいるんですか？あとはマダイとですね、はい、そしてこちらがキジハタになります。キジハタはどんな魚ですか？最近その海が暖かくなってきて秋田でもあの増えてきた魚です。それで関西の方では夏のフグと言われているくらい高級魚と言われています。この他最新の設備を備えた調査指導船千秋丸による資源調査、さらに北秋田市阿仁にある内水面試験地ではアユの放流試験やサクラマスの飼育試験も行っています。8月5日土曜日にここでですね水産振興センター参観デーを開催します。どんなイベントですか？水産振興センターの仕事を見ることでですね、はい、秋田県の水産業に触れることができます。他にも海藻おしば作りや水質検査などの体験もできます。ご覧のようにですね、実際に魚に触れることもできるんですよ、はい、触ってもいいんですか？はい、どうぞ。この魚は何ですか？こちらはですね、ウマヅラハギと言いまして、今の時期に男鹿の海でいっぱい取れるんですよ。ちょっと触っていいですか？どうぞ。ちょっとザラザラしてます。サンパンデーではですね、ご覧のように魚に触るだけではなくてですね、はい、実際に水の中に入って遊ぶこともできますので、水着や着替えの準備がありますと楽しさ倍増ですよ。楽しそうですね。センターのすぐ目の前には日本の渚100選にも選ばれた宇野崎海岸が広がっています。夏休みの思い出作りに8月5日は水産振興センター参観デーにお出かけください。次回は秋田を日本海のクルーズ拠点にお紹介します。お楽しみに。